練習グリーンは 12.7 フィート出てるってことになりますね。なんでトーナメント仕様ですね、完全に今日は。でそんな感じで9ホール回ってみたいと思います。4番ホールパー4410ヤードですね。で風は、まあ、さっきのコースと逆向きでまた右からアゲンストの感じです。でここは右が OB になってまして、まあ左にまあ逃げてしまう感じかなっていうのはあるんですけど、まあ今日はしっかり真ん中狙えるように、右サイドフェアウェイからちょっと風に乗せてドローボールぐらいの感じでいきます。狙ったとこですね、完璧かな。124ヤードの1ヤード打ち下ろし、123で風が若干アゲンストですね、右からアゲンスト。ピッチングでいきます。ピン狙います。ピンの右から風でちょっと帰ってきたらいいかなって感じ。グッドショットです。右にワンピンぐらいです。イエイ、ナイスバーディーいただきました。嬉しいですね、一人で。まあ結構その研修生時代の時にもその一人で回ってたんですよね。だからまあ結構慣れてるっちゃ慣れてるんですけど。では5番ホールパー4ですね、421ヤードで、ここはまあ、まっすぐのホールで、右サイドが受けてます。右に逃げてもまあ、全然大丈夫なんですけどね。で、左に引っ掛けると、さっきの、4番ホールですね。4番ホールに落ちちゃうんです。で、風が、また逆方向向くんで、さっきのホールと。左から若干フォローかなっていう感じです。で、狙い目はちょっと、左サイド、フェアウェイからフェードがかかればいいかなっていう感じで。ちょっと右出て右にフェードしていきましたけど、フェアウェイと思います。167ヤードですね。打ち上げ若干1ヤードぐらいでしたね。168ですね。で風が左からフォロー、セカンド来るとちょっと、まあ、ほぼフォロー、まっすぐフォローかなって感じなんで、あとピンが32ヤードなんですけど、その手前がちょっとへこんでまして段になってるんですよ。そこをちょっと越えていきたいんで、ここはちょっと距離感をしっかり出していこうかなと思います。7番やん。同じ面には乗ったかなと思います。オークモントはもうすごいグリーンが広いんですよ。まあ、そこがすごいなんかこう売りというかまあところなんですけど、すごいグリーンが広くてポテトチップスでって言って、だからここで練習してるとパーオン率は結構高くなりますね。でロングパットも上手くなります。距離感が長いの手前に乗っちゃったりとかするんで。リパットしませんでした。ナイスパーです。打ってないのにうわーっていうやっぱ速さっていうのも楽しみですし、でやっぱ蛇行しないっていうのもあるし、自分の打った通りそこに飛んでいってくれて、まあ自分が思い描いたラインでいったらすごい気持ちいいですよね。やっぱりそのちょっと重くてガタガタしてるグリーンだと
自分がちゃんと打ってるのにこうガタガタしてラインから外れちゃったりするんで、それに比べるとやっぱり楽しいですよね。やりがいがあるっていうか。で、6番ホールパー5に来ました。今日はちょっと1個前で429ヤードになってます。で、僕の距離だと今日ちょっとフォローを吹いてるんで右のバンカー入っちゃう感じなんですね。なので右のバンカーより左に攻めていきたいと思いますね。短いクラブでこうセカンド狙ってイーグルを取りたいので、ちょっと振ります。飛ばすときはやっぱりその上半身の振りに下半身が耐えたいんで、下半身をしっかりちょっとこうどしっとさして、こう振りに負けないように下半身に力入れとく感じですね。上体ギュッとこう力むんじゃなくて、上体をしっかりこうリラックスしといて、上の振りに我慢できるような下半身の準備をしとく感じですね。ピンまで185ヤードで、風はフォローですね。で、ここちょっとつま先上がりで、まあそこそこ結構、まあ、平公園などもこれぐらい結構あるんで、ちょっと、まあ、クラブの番手もフォローですけど、ちょっと大きめで、あのコンパクトめにパチンとこうヘッドをあんまりこう動かさないように、バーンと右手返さないようにそのままターンしていく。で、左に巻いていくのをケアしながら狙っていきたいと思います。ここもピンの、まあ、右サイド向きながら、あとは軽くドローしてくればいいかなと。ちょっと右出すぎましたけど、右バンカーですね。ではサードショット右バンカーでした。で、距離はまあ良かったんで、まあ寄せれるかなっていう感じです。で、結構僕もとは顎の高いバンカーがすごい多いんですね。バンカーも多くて、で、顎の高いバンカーの時に気をつけることは、まあ、この顎以上に球を上げたいんですよ。でもそれ以上に目線を上げてしまうと、まあ、ダフったりこうトップしたりっていうミスが出てくるんで、僕はもうここ顎のてっぺん頂に目線を置きますね。顎を構えて顎のてっぺん頂を見て、そこだけ越えたらいいよっていう感じでイメージを出していきます。あとはまあ絶対緩まないことですね。では打っていきます。オークモントそのバンカーが結構多くて、ここでずっとまあ練習させてもらってて、やっぱバンカー多いとやっぱ入る率も高くて、そうするとバンカー上手なってきますよね、やっぱり。ちょっと得意ですよね、バンカーは僕。まあ打ってから言いましたけど丸としたフックかなっていう感じで、いただきます。では7番ホールパー3179ヤードですけど、結構な打ち下ろしです。ここは25ヤードぐらい打ち下ろしになってまして、で、風が結構吹き抜けて、まあ名物ホールですね。クラブハウスも見えて景色も良くてすごい綺麗なホールですね。あとまあ今日の風だと左からアゲンスト吹いてます。で、グリーンも広くて、まあどうかな、左の池引っ掛けちゃうと左の池に入っちゃうんで、まあ風も左からやし左の池も効いてくるので、まあ結構難しいホールになってます。打ち下ろし結構あるんで、球はちょっと低めの球で攻めていきたいと思います。8番アイアン、
ちょっと球を抑えようとして、逆にこうフェース開いちゃった感じですね。抑えようとして、こうハンドファーストに行こうと思いすぎて、こうフェース開いちゃった感じです。ちょっと風に流されて、負けて、こう右手前って。ちょっと左の池も警戒しないとダメなんで、ブリッと行っちゃうと池なんで、まあ、ちょっとアゲンストも思ったよりきつかったですね。若干左足下がり、上がり。で、ラフの目はちょっと順目なんで、まあさほど難しくないかなと思うんですよね。ライ的には。まあ2番ホールもそういうでボギー打ちましたけど、でちょっと、まあ何ヤードか15ヤードぐらいグリーン乗ってからあるんで、まあちょっとこう足を使っていきたいんですけど、左足上がりなんで、転がりにくいっていうのもあるんで、ちょっと右足折りに置いて、で、そのロフト立てながら、傾斜なりに打っていきます。で、まあ、1対1ぐらいの感じですかね。キャリー1で、コロコロコロって1対1で。うん、止まれ。やっぱグリーン早いんで、なんかその30センチぐらい、自分が思ったより行ってますよね。なので自分の中で OK かなと思ったやつがちょっと小そばいパーパットになっちゃうんですよね。早いと。ナイスパー。グリーン早いとこれぐらいのショートパットもあんまり打たなくていいんですよね。なのでもう本当にこうインパクトのフェースの向きだけに集中してポンって当てると勝手に転がっていくんだよ。で、あんま寄れることもないんで、意外とこれぐらいの距離はグリーンが速いと、まあ打ちやすいというか入りやすいって感じですね、僕の感覚で言うと。で、8番ホールパー4に来ました。453ヤードです。僕は右が隣、次のコース9番ホール最終ホールで右はセーフになってますね。で、左に大きい岩があって、まあこれも結構名物な天然の岩なんで、ホールですね。で、ここはパー4で結構サウスの中で最長かな。結構長いところで難しいホールとなってます。で、僕は右のバンカーは超える距離で、なんで今日は、まあ、ちょっとアゲンストですけど、右のバンカーからドローで打ちたいと思います。ドローというか、ドまっすぐでした。ピンまで165ヤード。で、2ヤードぐらい打ち下ろしですね。163です。で、結構ちょっと今上げてきてますね。で、サブサも出てるん で、ピンが10ヤードと手前になってるんで、まあ奥 OK かなっていう感じなんで、6番アイアンでちょっと行きたいと思います。で、右にバンカーがあるんですけど、右に行けば行くほどバンカーがこう遠くなっていって、まあ右にちょっと、まあ、こすった球へと絶対バンカー入るので、ちょっとピンの左からフェードで攻めていきます。まあ思った通り、風がちょっと右から来てたのかなって感じですね。曲がりきらなかった感じですね、フェードは。よう曲がる。ワングリップぐらい入りました。ナイスパーです。まあ安全でしたね、ここは。パーを取りに行ったというか。自分の打ちたい球を狙うところをこう喋ってると、そのイメージがこう湧くんですよね。で、そうしてから打つと、なんか思い通りに行っちゃってます。では、9番ホールパー4、421ヤードです。で、ここは左に池があって、まあ僕の飛距離だと左に行っちゃうと池入っちゃうので、まあ右に逃げがちなんですが、右受けてて、まあ安全で
逃げがちなんですが、まあ練習するときはやっぱり左サイドフェアウェイからしっかりこうフェードでフェアウェイ真ん中を捉える練習をしてますね。だその感じのイメージでいきます。左に行かないようにフェードで。ちょっとやりすぎたっすね。右ラフ逃げちゃいました。まあ、左が嫌なんでちょっとこう上から入ってきてこういう感じですね。逃がしてる、逃げちゃいました。ラフです。やっぱり右に逃げたのでライがちょっと悪いですね。ちょっと打った後ディボット後っぽいところに入ってます。まあ全然問題ないかなと思うんです。それで左が全部池で、もう左飛んじゃったやつはもう大抵池入っちゃいますね。なので、もうラインもそうですし、まあピンはまあ狙えないかなって感じですね。ピンの右2ピンぐらい乗れば OK かなっていう状況です。で、距離は140ヤード。9番アイアンで。左行かないように打ちます。ピン向いて左行かない。には入りませんでした。まあ、状況的にまあちょっとまあ50点50点も50点60点ぐらいかなって感じです。まあちょっとあの長いパターを2パットでいければ OK っていう感じですね。ナイスタッチかなと思います。パーですね。ありがとうございました。以上、オークモントサウスコースでした。で、こういった、まあ、11フィートにしますよっていう企画とかがゴルフ場側から出してるので、またホームページなど見てぜひオークモントゴルフクラブに来てください。よろしくお願いします。